どうも、トリッキーババアです。トリッキーの助手のハク様です。なんか僕が不在の時の動画でバズったらしいね。画期的な唐揚げ方法のショート動画が鬼バズりしてしまいました。変な口調でドキュメンタリー風に喋ってる動画だよね。バズるなんて予想もしてなかったから、あの口調でナレーションを入れたことを若干後悔しています。年末年始とイベントの時しかドキュメンタリーババアじゃないのに。そして鬼バズりのおかげでチャンネル登録者数が一気に1万人を超えてしまいました。すげえ、視聴者様に足向けて寝られないね。本当ですよ、逆さ釣りになって寝るしかないですね。そんな1万人超え記念の今回のメニューは中東のパン。記念の時くらい普通のパン作りなよ。でもさ、そんなのババアじゃないじゃん。さらっと海外のショートを見ただけで分量の確認せずに作り始めるスタイル。どうせ米ぬか入れてアレンジするし、見た目だけ真似ようかと。よしひこもこれからたくさんの人に見られるんだね。コンさんの寝床を整えたら買い物に行こう。葉っぱだらけ。大将ブツウォククーンシャターディ。高台から何かを発見したミートさん。コレカーラダカンサクセンウォスウェイクサルディ。トガラシクショナシンリアクシャヘイケン。ワイノクシニアンコレカーラコタブエノナメガロシサクセンウォスウェイクスル。ターゲットをロックオン。完全ホイセラトルヤンキー。ヨシェヒコゴチョ、チロコゴンソ、突撃準備。トガラシカラオイダサレタヤンキー。不王。災難でしたね。なんでエチュラワイノクシンドロゴスルンコンさんは今母さんの枕を泥棒してますけどね。この家泥棒ニコダレキヤワ。自己紹介かな。フテニシャタロ。うわわこてってなっててかわいい。キショ。今日の落花発作は4個。そのうち1つは少し傷んでたので木の根元に置いて肥料にしよう。今年の発作はちょうどいいペースで収穫できてるね。この順番でいくとまた来年は大豊作の予感。ということで本日も唐揚げ作っていく。また作るの？今回はタレ漬け込みの肉でもトリッキー唐揚げができるか検証です。なんだよトリッキー唐揚げって。ご視聴いただいた人箸チャレンジャーの皆様によると、今人柱って言いかけたよね。小麦粉以外でも片栗粉や米粉で成功したという報告をいただきました。そして日清製粉唐揚げ粉での成功事例も。ただタレ漬け込みの唐揚げはまだ報告がないのでババアが検証します。その前に今日の記事の説明もらっていいかな。今日はね、中東のポレクって名前のパンをパクろうかと思って。安定のパクリ。でもこの名前が本当に正解なのかよくわからないんだよね。どういうこと？ショート動画のコメント欄で中東の方同士で名前について大揉めしてた。国によって呼び方が違うのかな。ポレクとかブレクとかボレクとかなんとか。どれも微妙に似ている。なので動画主さんが名付けてたポレクで本日はご紹介していく。このチャンネルでは週末のみここ川沿いリバーサイド略してカーリバで米ぬかを使った低糖質な料理をご紹介しています。糖尿病発覚当時血糖値が300超えだったババアが主食を米ぬか入りのパンに置き換えることで今はインスリンも経口薬も一切なし、ほぼ寛解レベルで血糖値を維持しています。この動画が血糖値をコントロールされている方のご参考になれば幸いです。いいねボタンとチャンネル登録、ベルマーク登録をよろしくお願いします。コメント欄にもご意見ご質問などいっぱい書いてね。今回も生地を油に浸していく。中東の料理って結構油を使うよね。油に生地を浸すとすごく伸ばしやすいです。今回の生地は米ぬか 20%、加水率 65%、酵母もベーキングパウダーもなしの生地です。生地の分量は概要欄を見てね。パンの中に入れるあんはほうれん草と玉ねぎとチーズ。これは元動画通りだけど米ぬか生地はババアアレンジ。米ぬかが入ってる時点でポレクって名前を語る資格はないんだけどね。あれ、玉ねぎのみじん切りなんかしてアレルギーは大丈夫？これはサラダ玉ねぎという商品でえぐみがなくて水にさらさなくても食べられるんですよ。塩もみをして水分を出しておく。あんの量多いな。その中にチーズを鬼盛り。チーズ量えぐい。
それではちょっと変わった成形をしましょう。ちょっと変わった成形だからこれを作ろうと思ったんだろうな。生地の真ん中にお箸を入れます。折りたたんだ。グイーンと伸ばします。ババアこういうの好きそう。端っこにほうれん草あんをのせましょう。結構な量乗せたな。引っ張りながらあんをくるんと包み込んでいく感じ。めっちゃ楽しい。包み方が変わってるだけな気もするけどな。これを8個包んでいきます。細長い形に整えるんだね。包む系のパンって楽しいよね。大人のままごと感覚。このお箸でくるんってする瞬間が気持ちよくて癖になる。ポレクだかブレクってこういう包み方なんだ。よくわからなかった。うちの国ではこんな包み方しないとか喧嘩してた。じゃあ包み方は動画主さんのオリジナルなのかもね。生地を伸ばす作業と包む作業を同時にこなせてこの方法楽です。オリジナルだったら動画主さん天才じゃん。パンマットについた油はこうやって掃除してます。小麦粉に油を吸わせてる。あとはアルコールスプレーで拭き上げるだけ。簡単だね。マットを使用する前にもアルコールスプレーで拭けばなおよしです。そんじゃテッカテカにしてやりましょう。溶き卵を塗ると卵が余るよね。今日のこの卵の転生先はもう決まってます。粉チーズフリフリ。それでは焼いていきましょう。いい感じにテカってんな。180度の上下ヒーターで35分焼きました。さあトリッキー唐揚げタイム。タレ漬け込みの唐揚げでもうまくいくといいね。常温の油の中に大さじ2杯強の小麦粉を入れます。そして油と粉をしっかり混ぜる。小麦粉がふつふつしてきたら水分を拭いた鶏肉を投入。粉末調味料で下味をつけた時はこの方法で大成功したんだよね。そう、だからタレ漬け込みでもうまくいくといいけどな。少し低温で15分ほど揚げます。前回もこんな感じで失敗の予感しかしなかったね。そうなんですよね。不安しかない感じでした。ただ油を見てもらうと分かる通り、濁っていた油が透明になってるでしょ。それが不思議なんだよな。ただ今回のタレ漬け込み唐揚げは仕上がりが微妙でした。やっぱり水分が多いせいか均一に粉がついてくれなかった。もしかして小麦粉量を増やしたらうまくいくのかな。それもあるかもしれないけど、タレ漬け込みは難易度が上がるからいつもの作り方の方がいいかもしれないね。油めっちゃ透明になってるな。不思議だよね。あれ、残ったあんに卵入れてる。さっきパンに塗った卵も入れる。そして小麦粉入れた。残った油は捨てへんで。貧乏症で草。唐揚げのタレの美味しそうな風味が油についてるからさ。これは間違いなくおっさんのおやつ。溶けたチーズの香りの良さに旦那と義彦がキッチン周りうろうろしてた。なんか草。ポレクも焼き上がりました。めっちゃ重そう。もうちょっと焼いてもよかったかな。でももう12時過ぎてたもんね。腹ペコな人間がうろついているので早く食卓に並べましょう。ソースはマヨネーズとケチャップ。そして干しぶどうヨーグルトとホイップ。揚げ物のせサラダ。完成しました中東のポレク。そしてトリッキー唐揚げ。それではいただきましょう。また今日も食卓がスカスカしてるな。なんか唐揚げとあん揚げでいっぱいいっぱいになっちゃって。やっぱりトリッキー唐揚げは粉末調味料の下味が楽ですね。下味なしで唐揚げ粉を油に溶かしても成功するんでしょ。そうそう、その報告聞いて次は絶対それ試したいと思った。しばらく食卓に唐揚げが並びそうで草。
さあポレク食べてみようかな。酵母入りじゃないのにふんわりしてる。お箸で引っ張って伸ばしただけなのにちゃんと薄い生地になってる。そして何これ、めっちゃ美味しい。どことなく和風な味付けにも合いそうなパン。あんを味噌マヨネーズ味とかにしても美味しそうだな。これはまたいろいろアレンジできそうだね。そしてトリッキー唐揚げ。ちょっと揚げすぎた感がある。衣にムラがあったから長めに揚げてたら油に小麦粉成分が残ってなかったというね。鶏肉以外でも試してみようかな。ということで美味しかったです。また見てね。バイバイ。